電源コードって変えれらん。電源コード。これって変える？これ。ハンダリル。これってここだけじゃないの。ここだけじゃダメ。あ？これ抜いて、これもうダメよ。これ抜けなんですよ。ここって。そこみたいな。それを抜いて、でここでハンダ線。ここハンダ？ってことこれ挟んだ。挟む。全部。これここ頭上がるんです。ハンダだけでいい。
こ